愛知県って多分どこにあるのか多分分かるかなっていうのをちょっと愛知県の話の時にはそれは入れないんですけど、基本的に、大阪から行く場合には大阪、京都、名古屋、横浜、東京の愛知県にあります。で、愛知県美術館そのものはですね、名古屋駅から地下鉄で2本ほど行ったところにあってですね、割と街中にある美術館としてできています。はい、それが前提としてありましてですね、今からちょっと20分ぐらいちょっとお時間いただいて美術館の歴史をちょっとご説明したいと思います。マスク取りますね。これかな。はい、愛知県美術館はですね、前史がありまして、愛知県文化会館美術館という美術館がありました。でそれを、新館の形でリニューアルしたのが愛知県美術館なんですが、その古い歴史をちょっとアーカイブの方からちょっと取り出してきました。で1955の2月に開館してですね、左下にあるような写真の建物でございます。でサンフランシスコ講和条約の記念事業として文化活動が始まるという歴史を持っています。で、まあ、名古屋に来られた方なかなか多くないかと思いますが、近くにテレビ塔がございましてですね、その近くの敷地に美術館があるということで、画面の一番左下ここにですね、愛知県文化会館の、石碑じゃなくてこれはここにあるということを示すものが立っています。このこういう位置関係で本当に町のシンボルとなるテレビ塔のすぐそばにできてきた場所ですということが写真として残されております。で本当に街中でしたので、こういうにぎわいのあるところでした。で愛知総合文化財展とかですね、そうした展覧会が行われていて、まあ、バスも近くにあるというような状況です。で市としてですね、団体展、つまりいわゆる今のような形ではなくて、まあ、団体展の形で公募展ですね、公募展がそこをよく使うということで、まあ、用意された文化会館美術館だったんですが、写真を見ていきますとですね、結構面白い写真がありまして、いわゆる場所貸しだからということで、場所を貸してそこで展覧会をやって1週間ごとにこう変わっていくっていうのは普通のスタイルかと思うんですが、どうやらですね、やはり当時のそういう団体展公募展はですね、こういう街中でもですね、まあ、イベント活動をしてプロモーションしていたということがよくわかるかと思います。これ二課展のですね、プロモーションをテレビ塔の下の方でやっているという状況ですね。特本っていうメーカーに多分スポンサーを取ってやってる事業ということがありますし、おそらく二課展はたまたま北川民次というですね、愛知県でもとても重要なアーティストがいてですね、まあ、彼の力が強かったということもあって、日本とメキシコの、名古屋とメキシコなんですけども、まあ、関係が強かったということがあって、メキシコ、すいませんね、おそらく車に乗ってる方々は多分日本人がメキシコ人のふりをしてるんじゃないかなと思いますが、左側の小さい写真の方は明らかにこうメキシコのアーティストたちが美術館のそばでそういうパフォーマンスをしているというような写真かというふうに思います。ですのでむしろ美術館の中ではなくて街中でもこういうことをやっていたというのが普通状態だったという感じがします。これ、当時の、まあ、公募展等のですね、展示風景で、右上が、まあ、いわゆるエレベーターから作品を運んでいる、まあ、展示スタッフたち、そして左側は車で作品を運ぶ状況でございます。でこういう建物でして、で写真をよく見ていくとですね、不思議なことがあります。例えばこれ2階部分だと思いますが、階段を上がってくると集団古典っていうふうに書いてあるんですけども、この集団古典っていうのは一体何を意味しているのかなと、非常にこう謎めいたことがですね、このいわゆる文化会館時代の写真にはいろいろとあってですね、かなり面白いです。アーカイブとしてもかなり面白くて、もしかすると我々が考えている以上にですね、戦後、つまり戦後の空間においてはですね、非常に自由な活動が行われていて、それを
いわゆる、まあ、あの貸す側も許していたんじゃないかなっていう感じが実はしています。すいませんね。でこれも建物の外で行われている、まあ、あの展示のプロモーションと、まあ、そこから出てくる、まあ、子どもたちの吹奏楽といったようなことですね。でですね、実はあの美術館なんですけども、こういうですね新作発表展示会会場とあってですね、どうも服を展示してたりしたというので、なのである意味では美術展だけではなくて、まあ、こういったあのいわゆる、まあ、百貨店等で行われているようなものがですね、やっぱりこう行われていた。しかもこれおそらく展示ケース内にこう服を展示しているというのがありますので、というようなことがありますから、私はあのとても面白い活動が行われていたというふうに思っています。でこれは実は、学芸員室、事務室ですね、とてもいい事務室かなというふうに思って見てます。人がいないのはもちろん写真撮るときに人がいなかっただけであって、無人の事務室ということで、あのたまたまで、たまたまじゃなくて写真のために人がいないという状況でございますけど、ここに今館長がいて、あの事務員がいたというような部屋でございます。それで、つまりこの時の行政はですね、まあ、想像する主体への場所の提供という形でのサポートをしていたと。で、あの先ほどの公募展への貸し出しもあるんですが、実は、近代美術のコレクションの蓄積が始まります。61年からということで予算化されて、67年から所蔵品展示室の設置が行われると。で72年のですね、購入料料には全国的または国際的に特に著名な作家の作品、愛知にゆかりの作家を買うんだということで、高橋雄一、梅原龍三郎、安井宗太郎、中村常などで、抽象絵画はとても少ない。でエドワード・ポインターやボーシャン、ブールデルを買ったりしていました。で中村常と、これはブールデルの作品で、ロビーに置かれる作品を買ったりしていました。で、これはポインターの作品です。ただなぜこの作品が入ってくるのかは実はわからない、不明でございます。ですので、まあ、こういった経緯をですね、反省点を踏まえて新しい館が立ち上がるということになってきますね。で、これがですね、もう今珍しい写真、まあ、珍しいというか残ってないんですが、左側が新しい芸術文化センターで、手前がこの愛知県文化会館美術館でございます。で壊す前にですね、共存してきた半年間ぐらいがありまして、そこをまあ写真撮ったものでございます。ですのでもともと愛知県、今ゲームセンターが建ってる愛知芸術文化センター愛知県美術館ですので、ゲームセンターというふうに言っちゃうんですけども、そこはもともとはまあ公園で、そこに建物が建って、手前があの新たに公園として開発されるといったような状況でございます。それで今の状況はこういうような美術館ですね。で手前が公園になって、奥に非常に豪華な芸文センターが立ち上がってしまったということになります。はい。それでですね、芸文センターどういうふうに変わったかと言いますと、92年の10月に 再開館というふうに私は言っています。で立案そのものはですね、83年というふうに記録されておりまして、これはここの中之島美術館とほぼ同時期ですので、同じ頃に計画がされてですね、愛知県美術館は10年後に立ち上がったというようなことでございます。で先ほど収集方針がよくわからなかったと話をしましたが、その時にはクリムト、ピカソ、モディリアーニといったですね、それまでは、まあ、展覧会でしか見られてこなかったですね、芸術家の作品の収集が始まる。で常設展示室をしっかりと作る。で、団体展、つまり先ほどのお見せした団体展のとの住み分けがはっきりと行われてきます。団体展は8回、そして美術館員がいる、学芸員がいるところは10回というふうな形ですね。で学芸員という専門スタッフが常駐して、現在学芸スタッフは15人で、事務方スタッフ6名ということで進んでおります。でコレクションポリシーを明確化しましょうということで進みました。でその内容がですね、まあ、20世紀ということで、近現代という言い方はしていないです。ですから20世紀の優れた国内の作品を集めるということ、そしてこれ現代の美術を買うという方向だと思いますが、まあ、現在を刻印するにふさわしい作品という言い方をします。で愛知県としての位置、そしてそれを理解する指導という4本の柱となっていました。で、基金の話、先ほど大阪の方からも出ましたが、88年にですね、先ほど大阪さんは30億というふうにおっしゃいましたけれども、愛知県は50億でございました。で、そしてですね、91年までに企業からの寄付も含めて
100億まで増加するということがありまして、その後地元企業個人の方の寄付で10億追加されていますが、今のところですね、はい、残すところ20億になっております。で、通常基金というのはですね、先ほどちょっと説明がありましたが、使ったらですね、それを、まあ、県がそれをこう買い戻すというか補填するというふうになっていくんですけども、愛知県の場合はですね、こういろんなことをおっしゃっていただいてですね、今お金がないからとかっていう理屈でなかなかそこを埋め戻してくれない状態で減るばっかりということでございます。はい。で、常設の展示室が立ち上がりました。こういう状況でございます。で、8階の方で、先ほど言いましたけども8階の方で公募展、団体展を行うというようなことで形で8階と10階をきれいに積み分けていくという状況で展示が行われていく。で、コレクションはクリムト、ピカソ、そしてモディリアーニといった、今回モディリアーニ展をやられますので愛知県美術館からも作品をお貸しすることになっていますが、こういった作品を購入していくと。で、デルボーですね、いかにもやっぱりゴージャスなお金を持っている美術館って感じがしますが、で、途中からですねちょっと状況が変わってきまして、木村定蔵さんっていうですね愛知県におられたコレクターがですねいらっしゃいました。で、この方は、まあ、高校の資料からですね、熊谷森和から、それから小川宇仙といったですね近世の資料、そしていったものを持っていました。で、この方のですね作品を、まあ、愛知県として受けるというようなことをしています。ですので先ほど4つのポリシーのところでこういうふうな形をしていますので、じゃあその木村コレクションを受けるにあたってはどういう考え方で受けるのかといいますと、やっぱり愛知県のコレクターだったからということで木村さんのコレクションを受けてそれをしっかりと管理するというような説明というか理解の仕方の中で、20世紀美術ではないものを、たくさん受け入れていったというふうに理解しています。で、むしろそういった木村コレクションが増えることによって熊谷守和さんが入る、そして与謝野武村が入るということで、まあ、美術館にとってのですね、魅力はどんどん増えていったんですが、逆に言うと20世紀美術館としてのですね大きな特徴はそこで少しやっぱり和らいでいくっていうか消えていくといったようなことになっていったわけですね。で、収集方針の比較ということでちょっとやってみたんですが、先行してですね名古屋市美術館が愛知県美術館88年つまり4年前に開いています。で、これはやっぱり愛知県美術館としては意識していたようです。で、名古屋市美術館はですねこういう方針を持ってます。つまり地元の美術をちゃんとやるよと。そしてエコールドパリ、これは小木下香里さんという名古屋出身の、まあ、パリで活躍した作家とのつながりでエコールドパリをしっかり集める。そして名古屋市とですねメキシコが非常にこうつながり深かったということがあってですね、姉妹都市にもなってるんですがメキシコルネッサンスをしっかりとやるということ、そして、まあ、現代の美術ということで、まあ、河原温さん、荒川さん、桑山さんといったものをちゃんと集めていきますよということで、割とシャープにですね美術館のコレクションの体系を作っています。で、これがあって愛知県美術館が、92年にオープンしていくんですが、シビの、学芸員の方に言わせると愛知県美術館の20世紀という言い方は、まあ、百貨店だよねっていうような言い方をするぐらいやっぱり大雑把なものだったというふうに批判を受けてます。はい。で、中部の美術館、こんな感じです。やはり富山県立美術館がですねやっぱり20世紀美術ということで先行しています。で、三重県立美術館82年、岐阜県美術館82年で、静岡県立美術館86年で、愛知県美術館が92年ですから、やっぱり10年ぐらい遅れるんですね。で、愛知県美術館、愛知県というのはいつもそういうところでですね、大抵、まあ、10年遅れて、なんなく満を持してって言い方をしてますけども、立ち上がるというような形で、つまり、まあ、他県の状況を見ながらですね、上手に立ち回ろうとするというのが愛知県美術館でして、で、そういう中で92年にオープンしていくということですね。で、収集の予算の話をしていきますと、クリムトはですね寄付金で購入してます。で、ピカソは地元企業からの寄贈で、さっきお金が止まった時期があるよねって話があったんですけども、実はですね3年間基金使用が凍結しています。で、2002年度から2006年度までがですね年間1200万使っていいよと。
で2007年度以降は年間3000万使っていいというようなスタイルで来ています。でこれによってかなり、凍結されているよりは、まあ、楽に動きが取れるということで考えて動いています。で基金がですね増えないって話をしました。で埋め合わせもされてないって話をしましたけども、最近ですねこれ次の話なんですけども、若手アーティストがですね、つまりコロナ禍でとても作品が売れなくて困ってるんじゃないかということで、少しその基金を前倒しして使いなさいということで、3年間1億をですね前倒しして若手アーティストの作品を買いなさいということが行われています。これはその年間3000万とは別ということで動いているところです。で、ちょっと資料がずれちゃいましたけども、名古屋市美術館が88年で、92年が愛知県美術館で、豊田市美術館が95年に開いてます。で豊田市美術館はやはりその大阪さんと同じようにですね、やっぱデザインっていう項目を少し入れて少し幅を広げていったということがありますので、という感じですね。なので私としてはやっぱり愛知県美術館、名古屋市美術館、豊田市美術館で一つのこう三角トライアングルで見てほしいという気持ちが実はありますので、まあ、豊田さんが工芸を入れてくれることはとても助かるというふうに思っています。で、話長くなるとあれなんですけど、で近代から現代、今回のテーマなんですけども、近代美術館という名前をついた美術館は神奈川、そして国立近代美術館あります。でだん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 80年代になればなるほど現代っていう言葉がついてきます。で、近代っていう言葉をですね、なぜつけたのかっていうことを当時の資料を見ますと、やはりしがらみのない形で美術館を作るという意味で、やっぱり近代っていう言葉を使っているというような読み方ができるかと思いますので、やはり新しいスタート、新しい美術館を作るという意気込みをやっぱり近代っていう言葉に与えていたということがあるかなというふうに思っています。そして、モダンアートの収集については、最近3000万しかお金がないという話をしましたが、実はその、寄贈とかですね、寄付が実は愛知県の方はありまして、レジェがですね2億、ムンクが本当に4億とかで、バルジスも4億みたいな形の、寄付寄贈が行われて、モダンアートについてはそういう収集ができています。ただ一つ言えることは、中小側をやめてねというようなリクエストが必ずつきますので、必ず具象側を買うというようなことが行われています。で、コレクション展示、もう時間ないと思いますが、ですね、かつてはですね常設展という形で作品をかなりフィックスして展示をしていましたが、近年の若い学芸員たちはですねそれを非常に聞き立ってですね、自由に企画展のスタイルで展示をしたいというふうに言ってます。ですので常設展示をするとマンネリ化した展示というような批判を我々管理職は受けたりします。はい。で2009年以降の状況です。コロナが来ました。で改修工事も行われました。で、これもおそらくこの美術館も30年後にはまた改修工事が来るというふうな見込みを立てておいた方がいいかと思います。はい。で収集が多様化しています。でそれはコロナで、まあ、若手を買ったって話をしましたが、これは本当に青田買いの世界に近い世界です。ですので先ほど100万円のものがいつか1000万になるというふうな思いもどっかでありますけども、全てがそうなるわけではないと思いますので、やっぱり青田買いかなという気はどっかでしています。あと愛知県美術館でやってることは、やっぱり女性の現代作家を積極的に買いに行きましょうということで、最近年は三田村さんや前本さんを買ったりしている。あとパフォーミングアーツの、収集をしています。あと映像の収集、そして、作品化されてないようなものの収集もしています。例えばゼロ次元っていう愛知発のパフォーマンスグループの資料がたくさんあります。でこういったものをですね、パンフレット等も含めて収集し、ビデオも収集し、かつての8ミリの資料はそれを、デジタル化するなどによってなるべく見せるようにするとっていうようなことですね。それから文化会館ゴミ事件っていうのがありました。でこれはゴミを展示したということで、ある人がゴミを片付けてしまったんですけど、実はそれは作品でという事件が行われました。これは愛知県美術館にとって非常に不愉快な歴史というふうにかつて言われてましたけど、まあ、近年は若い人たちは別に気にしないで事件として展示をするというようなことがあります。で、その他美術館に今求められているのはですね、やっぱり行政の方からやっぱり文化的な事業に深く関わってくれということで、はい、こういう事業をコロナ禍でほうでしました。で
コロナで美術館に来れない人がたくさんいるのでオンラインで体験できるようにしてくださいということで愛知オンラインというプロジェクトを立ち上げて、これにあの学芸員が協力したというようなことがあって、こういうあの山下さんの映画を作ったりをしました。そして収蔵庫が足りなくなる問題があります。若手の作品でかいんです。でこれどうやって収集するんだって、収集するのはいいんだけどどこに入れるんだみたいな話がいっぱいあって、この作品もでかい、でこの作品は重いっていうようなことで、あのという問題を、まあ、収蔵庫と展示室を顧みながらですね、ただあの収蔵庫に入らないから買わないとかですね、買うべきではないっていう議論はしないように、なるべく収蔵庫を上手に使って展示をするということで、あの収集の幅を広げていこうということでやっているところでございます。これでって、まあ、あの近代から現代をつないでいくというふうに考えています。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。それではあの次、宮下さんにお願いいたしたいと思います。神戸大学の宮下と申します。あの私はあの今まで の, あのファン方と違って、まあ、現場の人間ではなくて、で昔あの学芸員をやっていたんですけども、その後、もう神戸大学というところであの研究教育の分野に移しまして、で、まあ、美術館はまあ外部から眺める、で、まあ、あの授業なんかではよく言ってますけども、そういう内部に関わっていないという点で、ちょっと私場違いだと思うんですが、ちょっとそういった気楽な立場というか外から見た立場でもいろいろお話したいと思うんですね。ただ、まあ、私の経験も基づいております。で、今日はですね、あの美術館における近現代というテーマだったんですけども、まあ、日本の美術館の収集に関する問題点、特にまあ、私が経験したのはバブル期のことでありまして、ちょうど私があの1989年から学芸員やっていて、カファーラさんと全く同じ頃 でハイトさんとも同世代というか、まあ同い年なんですが、ちょうどそういったバブルを経験した人間としてですね、その収集のことについて考えてみたいと思うんですね。であのこれは私は最初あの兵庫県立近代美術館という、まあ、神戸今の王子公園にある美術館におりまして、その後東京都現代美術館というところに行って、これはその東京都都現美の、まあ、あの入り口のところなんですけども、で日本のですね、美術館ミュージアムですね、あの博物館美術館、まあ、ミュージアムって総称しますけども、2つのタイプが、ちょっと一般的な話で申し訳ないんですが、2つのタイプがあって、1つはですねルーブル型っていうふうに名付けて、まあ、コレクション公開型ですね、ある決まったコレクション、王侯貴族とか国のですね決まったコレクションがあって、それを公開していくというミュージアムです。ルーブル美術館とかウィス美術館とかブラッド美術館とか、日本だったらあの東京国立博物館最初のミュージアムですね、とかですね、そういったものが、まあ、いわゆる美術館ミュージアム博物館というとですね想定されるものです。でもう一つがですね、まあ、モマ型っていうふうに呼んでますけども、ニューヨークモマっていうのはニューヨーク近代美術館ミュージアムモダンアートなんですが、企画中心、つまり、コレクションは決まったものがあるというよりは徐々にコレクションを形成していって、でその企画しながらですねそのコレクションを探っていくというかですね、あの変えていく、そういうタイプです。で日本にあるですねその国立とかあるいは県立の博物館以外の美術館と称するものは全てそれなんですね。で決まったコレクションを受け継ぐというよりは、まあ、展覧会をやって、あるいは常設展示もやって、まあ、収集をどんどん増やしていくと、徐々に形成していくタイプなんですね。で先ほどのですねハイトさんの、 あの話もあったんですが、日本で最初の公立美術館鎌倉近代美術館、神奈川県立近代美術館が1950年代にできていますけども、で東京近美がその後で、で大体70年代ですね、1970年代から、まあ、一斉にですね各都道府県あるいはフェレシテ都市などに立ち始めたのは、大半がこういったタイプで、MoMA、まあ、ニューヨーク近代美術館みたいなものを模範にしていたと言ってもいいと思います。でまあ、あのルーブル型っていうのは、まあ、あの非常にまあ分かりやすいというかですね、いつ行っても同じ場所に同じものが変わっている。例えばこのルーブルパリのルーブル美術館はですね、これモナリザが手前にあるんですね。モナリザの部屋って言ってモナリザにわーっても取り巻いていて、後ろパッと見るとベロネーゼの彼のコネがあるんですが、それはそんなにみんな見てない。こっちの方が本当は持ち運びができなくて見るべきものなんですけども、とかですね、からプラド美術館のラフメイノス、これ世界最高の絵なんですけども、まあ、ここに行かなければ 見れない、あのここからあの19世紀以来ここから動いたことがない作品なんですが、まさにその場に行って体験するというですね、あの、まあ、海外旅行なんかに行ってもそういうのを目当てに行くという美術館ですよね。
日本にはあんまりそういうものないんですよ。ここに行けばこれが確実に見れるというのがなかなかなくて、日本の場合古美術っていうのはずっと展示できないっていうのがあってですね、東博に行っても国宝がいつも見れるわけじゃないという、そういうのがあるんですけども、あるいはこのアカデミー美術館のこういう対策、もともとは別の場所同心会館というのにあったものがこういった美術館のもう決まった位置にあって、まあ、いつでもこの壁画ファイブのものを見ることができるというようなものですね。でこのロシアのエルミタージュ美術館も、まあ、革命後にですね国営になったものなんですが、もともとはそのロマノフ王朝のコレクションを公開展示するというものだったんですが、20世紀になって収集されたですねこのマティフの作品、シチューキンとかモロゾフというですねコレクターの作品なんかがちゃんと常設展示されていてですね、いつでもそれを楽しむことができるんですね。マティフの、大作っていうのは大体ロシアにあるんですが、でモマなんですが、モマはですね、コレクションを徐々に形成していった、まあ、寄贈も多かったんですが、でやはりマティフの部屋っていうのはモマの中心でありまして、まあ、こことさっきのエルミタージュが、まあ、マティフの2大中心地と言ってもいいんですが、まあ、このマティフを楽しむ人たちでいつもあふれています。でもそのニューヨークがですね、まあ、アメリカ世界の美術の中心になったきっかけになった抽象表現主義、ジャクソン・ポロックとかですね、そういったものもまあこうやってかかっていて、まあ安定したまあコレクション、いつ行っても同じものが見れるという役割も果たしています。と同時に企画展示、意欲的な企画展示もどんどんやっているというような状況なんですね。まあ、このポロックなんかもその現地に行かないとというか、現場で本物を見ないとですね、作品図版だけでは分からないこういったあの場の力というかですね、大きさというのがあるわけです。でこのモマを支えたこの歴史館というのはですね、この初代館長のアルフレッド・バージュニアという人が作ったこの表にまあ象徴されるんですね。これ1936年のキュビズムと抽象美術という展覧会のカタログの表紙なんですが、もう明確なですね進歩史観に基づいています。つまり、このポスト印象主義というですね、ゴッホ、ゴーギャン、フーラ、セザンヌからですね、こういったキュビズムが起き、フォービズムが起こって、でそこにですね、このジャパニーズプリンツ浮世絵の影響があったり、このいろんな機械美学とかがあってですね、構成主義があって、で未来派があって、表現主義があって、シュルレアリズム、ダダイズム、シュルレアリズムがあって、バウハウスがあって、デフティルで、抽象絵画に行く。1935年ぐらいにはもう、ジオミトリカルアブストラクト、幾何学抽象とノンジオミトリカルアブストラクト、非幾何学抽象の2つに分かれていく。つまり19世紀末のポスト印象主義からこういうふうにですね、フローチャートのように進化的な図式があって抽象絵画に至るんだというですね、一種の進歩史観、つまりモダニズムというものなんですね。フォーマリズムとかモダニズムとか言われている。でそういった進歩史観に基づいて、単に20世紀の美術なら何でもいいっていうわけではなくて、その進歩史観、モダニズムに基づいたものを収集するという明確な歴史観があるんですね、モマには。でそういったニューヨーク近代美術館のまあやり方をですね、世界中が模倣し始めるということがあります。で日本もですね、コレクションを持たない日本の美術館はそういったまあ近代美術というものをまあ模索っていうか、まあ 探してですね集めた。ただ、さっき あのハイトファンの話もあったように、抽象絵画を日本人は嫌うということがあってですね、エコールド・パリとか、まあ、口当たりのいいものが、まあ、あのたくさん収集される。特に印象派ですね、印象派がたくさん収集されるということになる。でこの表なんですけども、ファンファンな批判にさらされておりまして、まあ、今時ですね、この表をちゃんと、まあ、あの真に受ける人はあんまりこの世界ではいないんですね。例えばこういうグラフィティっていう、まあ、落書きです。グラフィティのまあジャンルで、これとモマのさっきの表をパロディにしたものがあってですね、でこれもですね、これもちょっと分かりにくいんですが、結構正しいらしいんですね、なんだっけ、これちょっとよく分かんないんですが、とにかくこんなにいっぱいグラフィティの世界でもあってですね、で、まあ、これ2010年までここではたどってますけども、ということがやってますし、日本ではですね、これがあの小学館の世界美術大全集といって、まあ、最後の美術全集ですね。それ以降美術全集は出てませんから、最後の美術全集の一番最後の館、ダダとシュルレアリズムというですね、この隣の国立国際美術館の館長だった山梨敏夫さんが責任監修をやっている、その館の一番最後にはこういった表がついてるんですね。これも非常に興味深いです。つまり19世紀末からですね、やっぱりこのフェヴァンヌとかポスト印象主義から、まあ、これはあの国ごとになってます。ロシア、オランダ、イギリス、イタリア、フランス、アメリカと、
で矢印こそないんですけども、こういった大きな動き、エコールドパリがこういう縦にキュビズム、フォビズム、ダダ、構成主義、ネオダダ、ポップアート。でここで面白いのはですね、これちょうどこの1996年に出たこの本なんですけども、新表現主義っていうので終わってるんですね。当時、これからまあちょっとその時の収集の話もいたしますけども、新表現主義といってですね、ニューペインティングというものが流行ったんです。つまり抽象主義というのがもう行き詰まっていて、まあ、ミニマルアートとかですね、あるいはコンセプチュアルアートのようなものが一般の人たちの、まあ、関心とか興味から離れていったときに再び具象画を、まあ、描く、そういう新表現主義というのが、まあ、一世を風靡した。これ特にアメリカのですね、いろんな画廊の陰謀で、まあ、流行ったんですけども、その時にバブルの時代だった日本の美術館買いあさっちゃったんですね。あさっちゃったというか、まあ、そういった現象があって、新表現主義はこういったいろんな前衛運動のですね、終着点としてこの当時は考えられていました。今では全くそうではないように思われています。まあ、そういうふうにですね、モダンアートの歴史というのはこういったまあ進歩史観というかですね、一つの流れに沿って考えられる、まあ、モダニズムの思想というのがあるんですけども、じゃあそれからこぼれ落ちるものはどうかということはあまりこの意識されてないというかですね、そこは非常に問題なわけです。で日本の美術館なんですけども、これもちょっと大まかな話なんですが、まず3つぐらいのですねコレクションの、まあ、あの核というか傾向があります。明治以降の日本美術、まあ、日本画洋画を含めてそういうのはですね、戦前から戦後にかけてずっと蓄積されてきたものがあります。でまあその県立や一律の場合は共同作家が多いんですけども、で戦後の場合はですね、具体とか物派っていう明確なその運動体として分かりやすいものが主に収集されます。で、まあ、東金美ですね、さっきの、まあ、石橋財団がこれあの寄付したという東京金美、竹橋、鎌倉金美、それから宮城とか高松とか、まあ、愛知県美もまあそういったものが結構多いです。静岡、まあ、兵庫、岡山なんかそうです。それからフランス美術が非常に日本には多く蓄積されているという話もさっきありましたけども、その戦前からですね、日本は19、20世紀のフランス美術を非常にたくさん買っていたわけです。まあ、その大原コレクションとか松方コレクションとかですね、そういったもので大量の、でここの美術館、中之島美術館の元になった山発コレクションもそうです。まさに戦前のフランス美術のコレクション。でそういったものをさ、コレクションの核にしているのが、まあ、国立整備、これは松方コレクションの、大原美術館、それからさっきの川原さんの話し合ったアーティゾン美術館もそうですね。からひらがなの広島美術館とか、まあ、ポーラ美術館、北海道はエコールドパリとかですね、埼玉もモネとか横浜美術館、島根県美なんかはそういうフランス美術をまあ推しているという美術館。から3つ目はですね、のコレクションで多いのは戦後アメリカ美術です。戦後の例えばポップアートのウォーホル、ステラ、さっきもステラ出てきましたけども、ロスコとかさっき言ったニューペインティングで、ここの隣の国立国際とかですね、福岡市美、北九州市美、和歌山金美、滋賀、そういったいろいろあります、河村記念とかですね。でそういったものに大体対別できてですね、いろんな美術館に行けば大体この3つのどれかが見れる、それ以外が逆に少ないということがあるんですね。非常にまあ、バランス良いように見えてかなり実は偏っていると言ってもいいと思う。でそのフランスとかアメリカ以外のヨーロッパが実は少ないです。でここの美術館は結構ですね、ボッチョーニがあったりイタリアとかドイツ、リヒターがあったりするんですが、アジア諸国の美術っていうのは福岡のアジア美術館以外ではですね、あまり集めてるところないんですね。中国の現代美術とかですね、そういったものも問題であるしですね、それからモダニズムが、さっきの進歩史観がまあ中心であってですね、近代っていうことがまあ非常に逆に縛りをかけているような部分があります。オールドマスターがない。オールドマスターというのは19世紀以前のヨーロッパの美術なんですけども、それはですね、国立西洋美術館以外にはほとんどないんですね。でここの中之島美術館の常設でもアルチンボルトが1点あって、あれはなんかワインの博物館からいい考えになったそうなんですが、ああいったものはもっとあってもいいんじゃないかと。で別にそのオールドマスターは高くて買えないっていうわけでは決してないんですね。モダンアートの方が高かったりするんですが、なんか固くないですね、日本の美術館はオールドマスターから背を向けてきたという傾向が非常に強くあります。私いろんなそれを実例を目にしてきているんですけども、それからバブル期の爆買い、これがですね、実はこの爆買いがここの中之島美術館の元になっている、さっきのですね、菅谷館長の30億の基金とか、ハイトファンの50億の基金ってありましたけども、まあ、考えによってはいい時に集めた、今はですねアートバブルといって
こういう買い物はできないんですね。あの頃は日本が一番金持ちだったんです、世界で。ですから世界中の画商が日本に売り込みに来てですね、でまあどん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 買っていて、ちょっとみんなですねもう不干渉になっていて、もう金額に1億安いねみたいな感じでですね、どんどん買っていた。でそのバブルの爆買いっていうのは、いいものももちろんたくさん入ったんですが、結構ダメなものも買ってしまったんですね。それは表に出てこない。でちゃんとその爆買いの総決算ということが今ほとんどされていないというかですね、情報開示されてない状態にあります。今回私この発表するときにいろいろ調べたんですけども、分かんないことだらけでしたね。いくらで買ったかとかですね、そういうことはまだまだ情報開示が進んでないと思います。でその日本のですね、この豪華一点豪華主義というか、目玉作品を買うという傾向がですね、まあ最初にですね話題を集めたのがミレーの種まきですね。山梨県美が開館するときに、これは1977年ですからだいぶ前なんですが、1億7000万でこの種まく人を買った。これはかなり話題になったんですが、大成功してですね、で山梨県美はこのミレーとワイン、ミレーとブドウってことでですね、そのブドウワインツアーみたいなのがあって観光名所になって、まあ山梨県美にみんな行く、甲府に行くということで、これ美術館として大成功したんです。でまあそれにですね、みんなあやかろうとして、こういった一点豪華目玉作品を買うという傾向が始まったわけですね。で名古屋市美がその開館するときにですね、このモディリアニのおさげ髪の少女を買って、これはですね、3億6000万、当時としてはすごい高いって思われたけども、比較的こう、私は名古屋出身で、そういう時に中日新聞とか全部読んでましたけども、比較的好意的でですね、何の非難もなかったですね。名古屋市民、それまで愛知県文化会館美術館しかなかったところに初めてちゃんとした美術館ができて、で開館の時にこのおさげ髪の少女を買ったと。これは素晴らしいことだと。で、この作品実際にいい作品ですし、モディリアニの絵の中でも代表作とも言っていい作品ですから、これは良いかものしたんじゃないかと思いますね。でこの辺りからちょっと景気がついてくる。でひまわりをですね、この旧統合政治美術館が53億円で買った。でそれは世界のオークションレコード、記録で一番最高額であると。今で見るともう53億円って別に何ともない値段なんですが、当時はもうバカかというぐらいのですね、世界中が驚いたんです、このひまわりを買った時。でしかもこのひまわりは偽物だという噂もあってですね、なんか偽物をなんか53億円で買ったとかですね、かなりの物議をかましたんですね。ただこれはですね、私は良い買い物だったと思ってます。いい作品ですしですね、いつ行っても西新宿で見ることができる、日本にあって良かった作品に違いないと思うんですね。ただこれはちょっと良くなかった。これはですね、大昭和製紙の斉藤良英という会長がですね、125億円でガッシュの肖像を買って、から119億円でムーランド・ラ・ギャレット・ルナールの代表作の小型版を買ったんですが、これがですね、斉藤氏がなんか自分が死んだらその絵をなんか棺桶に入れて一緒に焼いてくれなんてことを言ったもんですから、もう美術品っていうのを私物化してるんじゃないかと。で別にその美術館を作るっていうので買ったわけでもないということもあってですね、とにかくバブルの日本に対する非難が一斉に集中したわけですね。こういった一種の成金的な買い物ということでですね、特に125億って非常に高かったしですね、からこれもそうなんです。日本オートポリフィシャーも潰れましたけども、それがですね、ピカソのピエロとの婚礼っていう青の時代の代表作をですね、75億円で買った。で結局これはオートポリフィシャー倒産して、でただ海外に流れたと思ったら、どうやらまだですね、三井住友銀行に預けられているそうです。どっかの美術館がね、買えばいいと思うんですけども、これはすごくいい作品。で、このさっきのハイトファンの話で、会社の寄付で買ったっていうのは、トヨタ自動車の寄付金で17億円で買ったんですね。これが愛知県美の開館の時の目玉というかですね。名古屋市美はおさげ髪の少女で、愛知県美はクリムトのこの人生の戦いになって、これはこれでね、かなり評判良かったし、何の非難もなかったですね。高い、トヨタが寄付してくれたってこともあって、その地元企業とその愛知県とのですね、麗しき共同というかですね、でこういった日本にないようなクリムトの大作を買ったということで、今でもこれ愛知県美行くと、見ることができるしですね、良い買い物だったんではないかと思うんですね。で大阪市美が買ったのは、大阪市近代美術館かっこ仮、今の中野市美術館がこれ6億8000万でダリを買ったんですね。で、これダリっていうのは日本で実は非常に人気のある、小学生にアンケート取ると一番好きな画家はダリだっていうんですけども、これ91年に6億6000万で、これもですね、特に非難もなくて、ダリが日本に入ったんだという感じですね。今も
上で見ることはできますけども、まあ、シュルレアリズムのねいいもの日本になかったので、でこれもですね6億3000万で94年に買って、まあ、これもあのボッチョーニのですね非常に数少ない、ボッチョーニの作品の一つ でさっき あの上の展示室の説明によればですねここの美術館の収蔵で一番海外の貸し出しが多いものだそうです、これもよくぞ買ったと。これが6億円っていうのも別にそんな当時のねあの基金から言えば良い買い物だったんではないかと思うんですね。ところがこれをね19億円で買った時はなぜかものすごい非難があってですね、当時私もこの時あの関西におりましたけど、もうあの読売新聞を中心ですね、今度の文字屋に読売新聞主催だそうなんですが、これ一番叩いたのは読売新聞です。大キャンペーン張ってですね、なんかもともとこれはですねヤマハツコレクションにあって、で日本の芦屋にあったんですね。で私もその個人の家にある時見せてもらったことあったんですけども、それをですね間にフェーブが入って19億円で買ったと、フェーブがなんか仲介手数料すごい取ってるんじゃないかというですね非難がすごくあってですね、で19億円でこんな、しかも大阪市の教育委員会、当時教育委員会僕してましたから、教育委員会でこの絵買っていいのかと、この絵のポスターを小学校に貼ることができるのかと、でこの人の一体この左手一体何やってんの、これちょっといやらしいことしてんじゃないのというような非難がすごく多かったんですね。で19億円っていうのは大阪市民1人当たりが5000円払ってるという計算になるそうで、わしはあんなもんに5000円払いたないみたいなですね声もあって、これはものすごく叩かれた。ただ今となってみるとそんな高くなかったですね。例えばこれ2015年ですね、このラフ、これもそこそこ有名なんですけど210億円で落札されてます、まあ、今アートバブルっていうのはあると思うこともなんですが、これが210億円だったらさっきの19億円って安いもんですよね。それからこれよりもっとダメな作品、これ2018年173億円で落札されてるんです。ですから今あの紙をほどいた横たわるラフを買おうとすればこの値段でないと買えないってことですから、当時ファンファン叩かれたあの19億円のモディリアニは良かったんじゃないかというふうに思わざるを得ないですね。で私がですねこの東京都現代美術館の準備室にいるときに、このヘアリボンの少女っていうのを6億円で買ったんですね。これはすごく叩かれました。漫画に6億円っていうですね、これいろんなマスコミが叩いてくれて、でまあ議会でも問題になったんですけども、これ別にですねあの今ではもうあの美術館にあってよかった一種の目玉になってますね。いろんなグッズにも展開してまして、ただこの館内でも反対意見多かったんで、私はこれ絶対いいって買うべきだって、学芸課長亡くなった矢口さんという学芸課長と、まあ、私とかでこれは絶対買うべきだと言ったんですね。6億円でちょうどその時に私アメリカの出張があって、アンディ・ウォーホル展というののですね交渉でアメリカに行ってる時にグッキンハム美術館でリクテンフタインの回顧展やってて、これがメインビジュアルだったんですね。ポスターとかカタログの表紙とか全部このヘアリボン、私それを大量に買ってきてですね、全部グッズを買ってきて見せたら他の学芸もやっと納得して、で買えたということなんですね。まあこれはね、あの自画自賛するわけじゃないですけども、これがなかったらあの美術館どれだけ寂しいものになってたかと思いますね。でこれも 今買ったらどうなるかっていうとですね、これ2012年に これが50億円落札されてます。大した絵じゃないでしょこれね、陸天府でこれ117億円ですよ、このナース今そのくらい高騰してるってことなんです。でこれ比べてみると、ね、これが6億円、これ70億円、110億円って、もう圧倒的にこれがこの絵が一番いいに決まってるわけですよ。だからあのバブルの時代っていうのは良かったと、こういう絵が買えたんですね、日本も。ですから、まあ、こういう、ね、大阪市あ中之島美術館とか都現美のやつは愛知県美もそうですけど良かったんじゃないかなと思っています。でそのヘアリボンの少女を買って話題になった時にですね、話題というかさんざん叩かれて非難された時にしれっとですねこの大阪市近代美術館準備室はこれ同じ値段6億円でこれ買ってるんですよ。でそれは何の話題にもならなかった。私もですねいろんなこの記事を見たんですけど、なんか6億フランク・フテラーのゲッティビを6億円でなんか購入とか書いてあって、なぜあのヘアリボンが叩かれてですよ、これの方が分かりやすいでしょ。これはさんざん叩かれて大阪市のですね買った、これは全く叩かれない、いかに大阪市民が理解があるかと、ね、このまた黒に白い線だけの絵ですよ、なぜ6億円なの、これ1本いくらだということになるんですけども、そういった皮肉もなければ批判もなくて全く当たり前のように買ってたと、素晴らしいと思いましたね私は。でこっちの方がはるかに難易度高いですよ、さっきの陸展よりも。でこれはフランク・フテラのブラックペインティングといってですね、十数点しかなくて世界の大美術館に全部入ってます。
で例えばこの川村記念美術館にもこのトムリンクトンコートパークっていうのが入ってますし、それからあのニューヨークモマにはこのこれが入ってる。だからここにあるですねゲッティ病もそういった並ぶミニマルアートの最初のですね作品でもあって非常に重要なんですね。でそれを買ったっていうのはやっぱりさすがだなと思ったんですね。トゲンビでもし買おうとすれば非常に叩かれて多分無理だったんじゃないかと思うんですね。でフランクフテルに関してはまあトゲンビはこういうの買ってますし、さっきあの中之島美術館で入りきれない6億あの分読シリーズってあるって言いましたけども、これは滋賀金美のいい作品から、和歌山にもいい作品ありますし、から愛知県美さっき の, あのハイトファンのスライドにもちょっと映ってましたけども、かなりこれもいい作品です。大きくていい作品で結構あのフテラに関しては日本に代表作が揃っているという感じにいたします。でウォーホルなんですけども、ここの今回展示してませんけど中之島美術館はこのマリリンの10点セット持ってまして、んない、うちじゃない、あごめん、これじゃあ国立国際でいいじゃん、じゃあウォーホルはないんです、国立国際、はい、でまあ、なくていいんですけども、あのいい作品実は少なくて、福岡市民のこのエルビスっていうのはこれ非常にいい作品です。もともと福岡シティ銀行がなんか持ってたものですけども、これはあのあんまり海外にもないぐらいのやつ、からこれはいわき市民で、これは長岡20世紀美術長岡近代美術館というのが持っていたコレクションですね。ですからこれも非常にいい作品で、まあ、バブルの時に こういうのを買おうとしても買えなかったわけです。からロフコも日本で人気があってですね、今展示されているこの中之島美術館のこれも非常にいい、でほぼ同時にみんな買ってます、ロフコはですね。でこのトゲンビ買ったこれはあんまり良くないと私は思ってますけども、横長のですね、あんまロフコっぽくないしあれなんですけども、この大阪市のやつとか、それからこの和歌山の買ったこれも非常に素晴らしいですね。でロフコも最近なんか70億円かなんかで落札されたって最近のニュースでありましたけども、この頃はみんなやっぱり 2,3 億円で買ってたと思います。今ではもう桁が違うものが多いんですね。で川村記念美術館にロフコルームっていうですね、このニューヨークのシーグラムの壁画だったものをこことですねロンドンのテートモダンの両方に分かれてますけども、日本にあるまあ至宝だと思いますね、このロフコルームは。で川村記念美術館なんですが、大日本インクが作った美術館で、このバーネット・ニューマンを2013年に売っちゃったんですね、100億円で。で私はそれまではですね、このバーネット・ニューマンのアンナの光、アンナーズ・ライトっていうのは日本にある西洋絵画の中の最高傑作だってずっと言ってたんですね。滝浩二っていう人はこの絵だけで一冊の本書いてるぐらいの大事な絵なんですが、売っちゃったわけです。まあ103億円で売却して、それでまあ改修工事かなんか建物も建ったらしいんですけども、非常に惜しかったなと、これをですねが残ってればと思うんですけども、でまあ、ダリに関しては福岡支部がですね5億6000万、もともとこれも日本のコレクターが持ってたやつなんですが、ポルトリガトのフェーボーっていうのは96年に買ってます。からバスキア、ちょっとこのバスキアを今日はちょっとあのですね強調したいんですけども、バスキアはですねこの前澤さんがゾゾタウンの前澤さんがこれ123億円で買ったってことで話題になってますが、実は日本の美術館にはたくさん入ってたんです。もっともっと安く、この2桁ぐらい安い値段で買っていてですね、でこの今も展示されているこの無題ってこれいくらで買ったんですかね、4000万ね、これ今あれしたらもう40億円はくだらないと思いますね、4000万、これいい買い物したわけですよ、バスキアは。で当時ですねバスキアってちょっといかがわしいと思われてて、私もあんまりなんか評価できなかったんですけども、結構ねあのニューペインティングのブームで、これからはこのニューペインティング新表現主義だってことで、他の、まあ、シュナーベルとかあんまり買えなくなった作家とも10杯一からげにして買って、中にもバスキア入ってるということでですね、でバスキアだけ今ともうキフリフしてるわけなんですね。でこの中之島美術館、あさっきのね展示数、これ本当はねあのこのオミクロンっていうちょうどこの時事的な名前のですねモリフリフの絵があって、これは撮っていいんだけどちょっとかふらしてこっちも入れちゃいましたけど、バスキアがちゃんと映ってますね。で北九州市美のこの消防士ボンベロという作品、これもかなり昔買ったやつです。 今ちょうど常設展示で出てますし、から福岡市美のこれも今常設で出てます。こういったバスキアっていうのを、まあ、数千万で買ってたんですね、大したもんですね。でこれ高知県美の風衣っていう作品も、これバスキアの本当に傑作です。でちょうどですね2019年に森アートセンターでバスキア展とあってですね、でディータ・ブフハルトっていうオーストリア人が監修 で私はなぜか彼の指名で日本側の監修をやったんです。でその時にそのブフハルトっていうバスキアの研究者が驚いていた、日本になんでこんなバスキアいっぱいあるんだと。
特にあの高知県民の作品というのは今ではもう出てこないぐらいのすごいバスキアだということでですね、彼が興奮してたのを思い出します。でここにあるのは世田谷美術館、これが中之島美術館ですね。この C という作品とかこの立体は世田谷美術館が持っているものです。バスキア大国なんですね。で公立の館、ヨーロッパのとかアメリカの館でもバスキアをちゃんと美術館で持っているとかないんですね。で最近MoMAがやっぱり100億円ぐらい買ったり、パリのですねヴィトン財団がやっぱり100億円で買ったりしてますけども、日本はですね、他の美術国に先駆けてバスキアを公立の館で買っていたということがあります。これが高知県民の素晴らしい作品です。これバスキアらしさが全て出ている。でそういったですねバブル期の爆買いのまあ功績っていうのは非常に多いんですね。多いん で今になってこのバスキアがブームになるとこうやって持ち上がってますけども、まあ同時になんかでこのキーファーもですねこのバブル時代にたくさん買ったものです。で特に高知のこれはもう大傑作なんですね。アタノールってもう本当にいいキーファーで、でこれ中之島美術館買ったパレットの歩きですね。 今出てませんでしたっけ。今出てないですね。これはもういい。でこれはですね桃源美が買ったイカルス辺境の砂って言うんですけども、これ持ってた人がですね、まあ、バブル紳士と言われている人で逮捕されたんですね。でそのコレクションを買ったってことで、そういういかがわしい、まあ、犯罪者から買った絵じゃないかってことで結構問題になったんです。この作品はいいんですけども、作品に罪はないんですけど持ってる人がちょっとやばい人だったということなんですね。で、まあ、キーファとかですね、それからリヒター、これ今出てますけども、キーファとかリヒターとかですね、そういうドイツの現代アートっていうのもやっぱりバブルの時にだいぶ買ったで良かったんですね。このフォトペインティングってあんまり日本に入ってないので、このルインガーとか、まあ、トゲンビが買ったエリス、これはあまり良くないと私は思ってますが、まあ、こういったものがですねちゃんと日本に入ってるし、でポーラ美術館が最近これは30億円でこのリヒターの抽象絵画を買ったんですね。でこれはさすがだなと思ってですね、ただもうこういうのをもう30億円もしちゃうのかちょっとびっくりしたんですけども、たまたま今ですね新斎橋のエスパスビトンという、まあ、ビトンの建物の中でこのリヒター展示してます。これ入場無料で見れますけども、まあ、そういうふうにですね、でまあ、ちょっと取り留めもない話でしたまとめますと、美術館の収集から見る近現代、これこの後の議論にちょっと討論につなげたいと思うんですが、近代って言いながらですね明確なMoMAのような明確なじゃあ進歩史観あったのかっていうとそうでもないんです。日本はもう明治以降っていうのもきっちりと決まっていてですね、じゃあ明治以前のですね近世のやつはでもこの近代につながるようなものはあるけど、そういうものはあまり変わってないとかですね、から現代っていうのは戦後、これ分かりやすいんですね。第二次大戦後が戦後で現代でですね、で明治以降が近代っていう、でモダニズムに沿ってますけども、でMoMAのまあ呪縛って私書きましたけども、でもそうでもないものも結構あってですね、ちゃんとした歴史観に基づいてるのかと。ただ西洋では近代っていうのはルネサンス以降なんですね、まあ、ルネサンスとかバロックは初期近代なんて言い方しますけども、近世とかね、ただまあルネサンス以降を考えなければ西洋の美術史って分からないで、19世紀以降だけではまあダメなんですね。ですからさっき言ったみたいにオールドマスターを軽視しすぎているというのが私日本の美術館の問題だと思ってます。だから明確な歴史観や美術史観がちゃんとないということがあるんですね。それからモダニズム的なものに基づいていると、今度団体展公募展って入らない、団体展どう扱うのか、で愛知県みたいにフロア分けるとかですね、場所分ければいいんですけども、例えば団体展でも例えば文化勲章もらった人なんてやっぱりその郷土の作家としてちゃんと展示される。でそういったですねモダニズム以外の、まあ、伝統的な日本画とかですね、具象的な洋画とか彫刻っていうのはどう扱うのかと。で西洋でもですねモダニズム以外の例えばソ連の芸術とか東ドイツの芸術、社会主義リアリズムっていうのは欧米でもあまり集められてませんけども、そういったものにも目をもう21世紀になったら目を向けるべきではないかと私は思っています。現代美術じゃない具象美術、例えばアンドリュー・ワイエフとかですね、ああいったものは日本で人気ありますけども、あれは現代美術とは言えない。で最近ではですね近代っていう名前をもうなくしているといって傾向があってですね、県立近代美術館というのが県立美術館に変えられています。兵庫県立美術館、富山県立美術館、滋賀県立美術館で、まあ、要するに近代っていう名前はちょっと古臭いっていうイメージもあって、じゃあ現代をつければいいかっていうと、現代をつけるともっとですね自縄自縛というか、窮屈になってしまって、まあ、ただ美術館と名乗るのが私はいいと思いますね。ですからこういった兵庫や富山や滋賀っていうのはの傾向っていうのは好ましいことだと私は思うんです。ちょっと延長してしまいましたけど、私の話ここまでいたします。ご清聴ありがとうございました。